に力を。かの者に風のごとき感想。レスター様をお守り。これより敵の迎撃。橋の落下にまた。ここを渡らなければ。時間がないとはいえ。大丈夫だって。道を開けろ。俺の剣を受けてみろ。うわっ。ここは倒産。来るなら来やがれ。
星のこれ以上やっても。いやまだわからねえぜ。こんなエングレスター殿すまねえ。我々が彼らの恩にきレスター殿なーに各飛行隊には負けるわけにはいかん。レスター様くそ急げ。突撃。
者に力を